かするとあいつはもう海賊なんかには戻らねえかもしれねえな。おいおい、船長が言ってたデッキリュックのマット小僧じゃん。あれお前ら。こちら46番グローブ。麦わらの一味の仲間に加わった島のルーキーたちが続々と顔を揃えています。確認できる船長は